シャス音楽隊の皆様、本当にありがとうございました。皆様、今一度音楽隊の方に拍手をお願いいたします。以上をもちまして、みんなで交通事故防止、みんなで防犯、年末ふれあいフェスタ in 山形を終了させていただきます。本日はお忙しい中、ご参加いただき誠にありがとうございました。